大阪府の吉村知事は、今日の大阪府内の感染者が6000人を超える見通しであることを、兵庫県、京都府知事とのオンライン会議の中で明らかにしました。大阪の現状ですけれども、昨日の新規の陽性者は5000人を超えるということで、過去最高となりました。本日も6000人前後、6000人を超える数字になってくると思います。大阪府の吉村知事は、今日の大阪府内の感染者が6000人を超える見通しであることを、兵庫県、京都府知事とのオンライン会議の中で明らかにしました。6000人超えは過去最多です。吉村知事はまん延防止等重点措置についても、兵庫京都の3つの府県で足並みを揃えて要請すべきという考えも示していて、この後政府に要請するのか注目されています。